你好。Thank you for coming tonight. I'm Hayakawa. 有冇啲咩想同觀眾講？因為佢哋都係第一批觀眾睇。まず見に来てくださったことがとても嬉しいです。首先多謝你哋嚟睇呢套戲啦。月曜日の夜ですよね、今日。今日星期一晚嚟嘅喎。ありがとうございます。多謝。一陣間觀眾有啲咩問題，我哋都歡迎隨時舉手。咁我哋都準備咗啲小禮物俾大家嘅。咁可能我開始問幾句先。可唔可以同觀眾解釋下你呢一套戲嘅創作嘅初衷，同埋一開始點解想拍呢個作品？はい、私はこの主人公のフキと同い年ぐらい、11歳ぐらいの時から映画を作りたいと思ってまして、当時からいつかこの場面、この感情、この瞬間を映畫に描きたいとずっと思ってきたんです。導演咧喺同呢一個女主角嘅 Fuki 同一個歲數，即係大概11歲嗰陣時候咧，已經係好想或者係立志做一個導演嘅。咁喺當時咧就會有一個好強烈嘅感覺咧，我呢個時間、呢個感情、呢個諗法咧，將來我一定要擺喺我套電影嗰度。ようやく子供の頃の夢が叶って映画監督になれまして、当時作りたかった映画をようやく作れたっていう感じですね。咁到而家終於去到呢個時候，終於可以實現到細個嗰陣時候夢想啦，將當時嘅感情咧係透過呢一個電影咧係帶到出嚟。因為我有睇過啲訪問，佢講過話佢係因為有一個劇本嘅 cam 或者一個 competition， 所以令到佢有衝動再去寫翻一個咁樣嘅故事嘅延伸到去拍到一套咁嘅電影。可唔可以講多少少可能本身嗰個創作過程係點樣？きっかけはですね、この前の作品のプラン75を準備している間にコロナが始まってしまって全部ストップしてしまったんですね。その時に時間があったので書き始めたっていうのがきっかけなんですけど。係啦，咁其實呢一套戲嘅劇本咧就都有段故嘅，因為喺之前導演拍嘅作品咧叫 Plan 75啦，咁佢準備呢一套嘢嗰陣時咧就咁啱 Covid 啦，咁所以所有嘢都停咗。嗰陣時有多餘嘅時間咧，佢就開始去準備去寫呢一套作品啦。2本目の映画はプラン75と全く違うものを作りたいと思っていて、プラン75のようにすごくはっきりしたコンセプトがあるわけではない、その自分で言葉でなかなか説明できないような映畫にしたいと思いました。係啦，咁相比因為咧第二套戲嘅Plan 75嚟講咧，就係一套咧個信息好明顯，亦都將所有嘢講到好白嘅一套戲啦。咁所以咧喺下一套Plan 75之後嘅一套戲咧，佢就希望去做一啲咧就係唔係好多嘢要講出口嘅一套，要你自己去感受到嘅作品咯。都想問一問關於呢一個揾設計呢一個女主角嘅角色，因為佢係雖然半自傳式啦，但係其實同佢真實嘅經驗又有啲唔同咁樣。可唔可以同我哋講下你係點樣設計佢嘅角色同埋特性咁？包括形象これは自伝ではないんですね。全てエピソードはフィクションなんですけれども。其實呢個都唔係自傳嚟嘅，因為其實全部嘅內容咧其實都係虛構嘅。ただ主人公の女の子が感じている感情っていうのはだいぶ自分が子供の頃思っていたものと似通っています。只不過好似頭先所講咧，其實就係透過一個虛構嘅古仔咧，但係就去表現翻導演喺同一歲數喺細路女嗰陣時候所擁有嘅感覺同埋感情，講唔出嘅感情。で特に私の父も、
ずっとがんを患っていて、私が20歳の時に亡くなってしまったんですけれども、その死が近くにある人と一緒に暮らすその感じを描きたいと思いました。係啦，咁其中一樣嘢就係導演自己爸爸都係患咗癌症啦，喺好細個嗰陣時候，咁就一路同個癌症喺度奮鬥啦。咁去到導演20歲嗰陣時候咧，爸爸都過咗身嘅。咁同一個有一個咁重病嘅人一齊生活個感覺會係點咧？咁呢個都係導演想帶出嚟嘅咯。人格形成どうしたか、そうですね、彼女のキャラクターはだいぶ自分の子供の頃の自分に似ています。咁其實你咁樣講嘅話，其實個女主角就好多嘢都係好似導演細個嗰陣時候咯。で、私もよく先生とか親に何を考えているのかわからないって言われてたんですね。係啦，咁因為導演自己都會俾導演嘅老師啊同埋媽咪啊去講，其實唔知佢喺度諗緊乜嘢。なのでフキのキャラクターを作るのはとてもやりやすかったです。咁所以調翻轉，你話點樣去創造呢個角色，其實就相對係好簡單。頭先導演都有提過話，剪接嗰個過程同拍攝嗰個過程係都經歷過一次好似重新創作過一個電影作品咁樣嘅過程。可唔可以同大家分享下？譬如 OK， 我拍戲嘅時候擁有咗呢一堆 footage， 咁但係去到剪接嘅時候，因為剪接師係另一個國籍嘅人添嘅，甚至咁，所以同佢溝通嘅過程係點啦，同埋創作嘅過程係點樣咯？そうですね、これいろんなエピソードがたくさん入っているので、脚本の段階と、編集の段階でだいぶ順番が変わっています。係啦，咁咧其實大家睇嗰套戲咧都知道，其實喺好多時間、好多人、好多地方唔同嘢發生咗啦。咁其實呢一套戲咧佢喺寫劇本同埋到佢去做 editing 嗰陣時候咧，做編輯嗰陣時候咧，其實個分別都幾大。脚本を書くときからこういう映画を作るというのを明確に、言葉で定義できない映画にしたいと思っていたので、作りながらそれを探していった感じです。咁去做嗰個劇本嗰陣時候咧，就導演有一個感覺就係唔想將呢一套戲咧就俾人定義為一個點樣嘅戲，所以咧其實佢喺寫劇本嗰陣時候咧係一路有呢個概念咧一路去做創作嘅。でようやくそれが見えてきたのが編集の段階でフランス人のエディターと一緒にやってたんですけれども、4ヶ月ぐらい編集する中でようやく自分が描きたいものが何なのかっていうのが見えてきました。係啦，咁所以其實坦白講咧，係當佢寫完個劇本之後去到拍啦，咁拍完之後咧就同一個法國嘅即係工作人員一齊去做呢一個 editing， 做呢個編輯，再去剪接嗰陣時候咧，透過去剪接嗰一瞬間咧，先至慢慢去揾到其實佢最初原本想做出嚟嘅作品係點樣樣咯，咁先至成型。頭先你提到話佢剪接師都係法國人啦，同埋其實我見 credit 嘅時候都有好多唔同國家嘅合作，可唔可以都分享下喺呢個作品入邊有個咁樣好似國際視野嘅時候，俾到你有啲咩唔同嘅創作？この映画は6カ国の、国際共同制作なんですね。フランスと日本とシンガポール、インドネシアとカタール、フィリピン。咁所以呢個咧作品咧係6個國家一齊創作嘅，咁有印尼啦、法國啦、日本啦、新加坡啦，係啦等等啦，菲律賓啦。フィリピン、そうですね。でお話自体は日本のとてもローカルな話なんですけれども、その各国のプロデューサーたちと話す中で、これはなんだかとても普遍的なユニバーサルなテーマのストーリーであるっていうのは
実感しながら作っていました。咁透過佢同呢6個國家其他國家嘅人去溝通去諗去決定個古仔嘅時候咧，咁大家都發現咧呢個古仔嘅主題咧其實就唔即係呢個情況就唔單止喺日本會發生啦，頭先所講嘅國家都有類似嘅情況出現嘅。不如可能我哋睇下觀眾有冇啲咩問題或者分享。都好多好多。中間有藍色衫，唔係，sorry，男仔，啡色衫嘅男士，尾3個係。导演好，不好意思，我是那个内地的观众，所以用普通话来问。我有2个问题，就是第一个问题是就是这个电影的这个后半段，有这么一个就是女主角就是独自漫步，然后的这么一个段落，然后也出现了就是在这个海上还是河上这个船上有火把。然后让我想到了就是香米慎奥尔导演的《搬家》，然后包括我想结尾的话也是就是这个和母亲一起在在这个火车上回家，是相似的结尾。然后想问一下，这个是有意的致敬还是一种无意的巧合？如果是无意的话，请问您怎么看待这种相似？第2个問題是我。你可能等陣，佢俾佢翻一翻先。海のボートに乗って彼女が踊っているシーンのことですよね。係咪佢喺個小艇嗰度喺度跳舞嗰一幕咧？對。不是，是那个他见到那个白马，然后后面回家的路上看到那个船上有那个水上有那个燃了那个火的那个船，我觉得是有一点像米慎奥尔导演的《搬家》的结尾部分。あそこはですね、現実か夢の中かまだわからないですけれども、フキが男の子の家から自分の家に帰ってくる間に夜の、川を見ているシーンなんですけれども、川っていうのは日本だと生きている人の世界と死んでいる人の世界をつなぐもの、その境界っていう意味があるんです。咁講翻嗰個畫面先啦，因為係應該係 Fuki 個女主角咧，就喺嗰個男仔屋企翻去自己屋企嗰陣時嗰個場景嚟嘅。咁因為佢描寫到嗰條河啦，喺日本嚟講咧，河咧其中一個去描寫嘅一樣嘢咧，就係話喺生同死之間咧就會有一條河嘅。咁所以其實佢係一個唔知係夢定係真實嘅境界啦，同埋係呢個河去代表一個究竟佢喺生定喺死嘅中間嗰度咧咁樣。死んだ人は船に乗ってその川を下って死者の世界へ行くって言われてるんですけれども。喺日本嚟講就會其中一個描寫死嘅方法就係話嗰個人就會喺個船度啦，咁個船就會隨住嗰個河流就送佢走去死嘅世界嗰度啦。フキは夢の中でもしくは現実に夜の船の幻想的なイメージを見てどこかなんか死を想起させるシーンにしたかったんです。咁導演就想描寫咧，女主角咧喺睇到呢個場景嗰度咧，就聯想起死亡呢一樣嘢，所以就會有一個咁嘅描寫嘅方法咯。第2個問題是關於母親這個角色，我想問的是，就是在那個他們母親女主角和心理醫生吃飯的場景有一句台詞是母親說，這個飯她願意把它加熱而不是換掉，
我认为她是可能有一定影射她的就是丈夫的情况，但是这句台词和她的一些日常生活的一些做法，比如说和心理医生有这个男女的情感关系，然后就是提前準備喪服，然後和殯儀館聯繫，我覺得。不好意思，你想問什麼問題？呢個問題可能簡化一少少個問題係啲乜嘢？就是我覺得會有一點矛盾的點，就是比較複雜。請問您怎麼看待這個母親這個角色的複雜性？好。はい、とてもフラストレーションを抱えていて、彼女はなぜ自分だけがこんnaに辛い目に遭わなきゃいけないんだっていうすごく大きな怒りを持っている人です。咁佢就會好沮，即係嗰個母親係一個好沮喪嘅人啦。即係成日佢嗰個第一個感覺就係點解我要即係承受一啲咁樣嘅咁慘嘅一個情況咧咁樣。でも怒りを抱えている人というのはとても孤獨だと思うんですね。咁佢就會成日都因為咁而好憤怒啦。咁其實因為憤怒嘅人咧，其實係好孤獨嘅。なのでただ単に、いつもイライラしていて嫌なお母さんっていうことではなくって、その先にある彼女の孤獨というものを描きたかったです。咁最想描寫到咧，唔單止係佢因為呢個憤怒而感覺到孤獨啦，而係佢咁樣喺咁嘅孤獨嘅狀態，咁佢會做出一啲乜嘢嘅行為咧？佢導演係想描寫呢一個部分咯。係咪有其他嗰種？可能後邊嗰個先，跟住之後再到呢邊。後邊白色衫同黑色衫個男士。導演你好，咁多謝你過嚟香港同埋帶嚟呢部作品啦咁樣。咁我嘅問題就係呢部電影有對我嚟講幾特別嘅地方係呢三家人咧，其實佢哋都有啲迷信嘅，即係個女主角就即係玩一啲傳心嘅遊戲啊，跟住媽媽會去睇一啲掌印啊咁樣啊，跟住然後爸爸都會去買一啲奇蹟藥咁樣嘅，但係同時間咧，佢個女主角係同好多文化有互動嘅，即係例如話電視啊，跟住會有一啲即係交友嘅電話啊，跟住又會睇法國嘅畫啊，跟住然後媽媽都甚至乎係因為佢參加一個研修，跟住有啲美國嘅心理學嘅嘢入咗日本咁樣。咁我想知道即係導演係咩原因，即係會有呢個方向去將呢個角色嘅呢啲寫法係會變咗佢哋同好多文化有好多互動咁樣。咁同埋就係嗰陣時導演你自己本身係咪都即係有觀察到呢啲文化，定係你係隨住呢個主題發展落嚟之後，你開始去揾翻自己以前童年嘅時候嘅呢啲回憶咧？唔該晒。非常に超能力とか占いとか当時すごく流行っていて、時代をとても、表しているものなんです。係啦，譬如頭先所講到啦，佢裡面講一啲超能力啊，又或者係啲占卜啊，或者當時嗰啲嘢咧，其實喺當時日本嚟講咧係非常之流行嘅。80年代はまずインターネットがない世界なんですよね。係啦，咁80年代嗰陣時仲未有互聯網㗎嘛。ですから全てのことが明らかになっていないので、人々がまだ不思議な世界を信じられるようなその無邪気さがあった、イノセンスがあったというか。係啦，咁所以咧，當時大家咧都仲有一個好天真嘅環境啦，或者係個心態就係會對一啲
即係而家有互聯網，好多嘢大家都會知道真偽係點樣樣啦。但係當時好多嘢其實大家係唔知道嘅。咁你哋會大家係會信一啲其實可能唔存在，或者你而家知道係假嘅嘢咯。ああいうものを信じるというのはある種の現実逃避だと思うんです。咁信嗰啲嘢咧，某程度上都係一啲逃避現實嘅一啲行為嚟。特に子どもの不義は何か奇跡が起こることをいつも期待している。尤其女主角Fuki 咧就會成日都希望有奇蹟發生咯。ということでああいういろいろなシーンを入れました。咁所以就擺好多呢啲外來嘅呢一啲嘢入去。我想加插少少就係，我覺得導演厲害嘅地方咧，其實係佢可能好能夠將一啲心理上嘅狀況咧，用一啲行為去呈現。不義が私がそうですか。ありがとうございます。咁所以我講多少少就係我哋想同觀眾講，就係所以你會見到好多情緒上嘅嘢都係用一種行為嘅方式去令到大家去感受到啲角色嘅不安感啊，或者不確定性咁樣。所以可能有時大家睇嘅時候會有少到底佢哋諗緊咩咧？咁其實就係呢啲角色嘅心態咁樣。咁可能再睇下係咪黑色衫嘅一位觀眾都有。导演您好，感谢您的电影。我想请问您怎么和这个电影里的未成年演员进行交流？就是在有一些场景的时候，他们会知道所有的剧本吗？还是你会給他一個替代的假的劇本？多謝。佢問導演點樣同呢個小演員交流啦，同埋譬如佢本身已經係同佢講好晒成個劇本啦，定係現場再同佢夾嘅？脚本は事前に渡して読んできてもらっていましたが、どう演じるかっていうのはあまり説明しなくても彼女は自由にやってくれました。咁當然事前有俾到劇本嘅小朋友睇啦，咁但係咧就喺現場咧就冇好仔細咁話俾佢聽要做啲咩，而俾佢自由發揮嘅。子供を演出するにあたって、例えば是枝監督とかキアロスタミ監督のどうやったかっていうのをリサーチしたりはしたんですけれども、結果的に私が何もしなくても彼女はこういうお芝居をしてくれたので、とても楽な仕事でした。係啦，咁視乎導演咧，有啲導演會俾到好仔細嘅指示啦，咁但係調翻轉呢個小演員咧，就係其實乜都唔使話俾佢聽，咁佢就已經會做咗而家嘅嘢出嚟咯。都順便分享埋譬如小演員嗰個俾到你嘅一啲啟發啊，或者拍攝嘅過程，佢有啲咩加咗自己嘅元素？オーディションで彼女一番最初に来てくれた子だったんですけれども、オーディションに来た時に、得意なことは何ですかって聞いたんですね。そしたら動物のモノマネが得意だと言って、あれとこれとこれができるというので、じゃあ猫をやってみてって言ったら馬の鳴き声を、私はこれがおすすめですと言って馬の鳴き聲をしてくれたんです。咁其實咧呢個演員咧，呢個小演員咧，其實係佢公開招募演員嘅第一個嚟嘅合格，第一個嚟就應該係合格嘅人咯。咁去同呢個小演員去做呢一個測試或者係去見佢嗰陣時候咧，咁導演就問佢你有啲乜嘢技能啊咁鈴木小演員咧就話我最叻就係扮動物啦咁樣樣。咁我監督導演就話。咁你扮貓叫嚟聽下，跟住個小演員就話：我唔推介扮貓啊，我最叻係扮馬叫啊，咁我扮馬叫俾你睇啦咁樣。いつもその予測と違うことをやってくれるような子で、私もその日はそのまま脚本に馬の鳴き声のシーンを入れたりしたんですけれども、彼女の存在がいろんなインスピレーションを与えてくれる
ような人でした。咁所以變咗可能導演有啲嘢期待嘅，佢就調翻轉俾另一樣嘢佢咯。好似呢一頭先所講咁，既然佢有咁嘅扮馬叫嘅能力咧，咁啊導演就翻到去咧，將個劇本就加入去扮馬叫嘅呢一個場景入去。咁所以呢個小演員係可以俾咗好多嘅一啲刺激俾導演咯。毎日撮影現場に行くのが楽しみで、今日はどんな顔を見せてくれるんだろう、どんなお芝居を見せてくれるんだろうっていうのがとても楽しみでした。咁所以導演去拍攝期間咧，都會每日都好愉快，就係今日佢會俾啲乜嘢新嘅表情我啊，或者去做啲乜嘢新嘢啊咁樣，變咗導演去拍都拍得好開心咯。有時間可能最後一條嚟後邊係咪藍色衫嘅觀眾？我想問翻禁忌嗰邊啦，咁個大學生咧就帶咗個主角入咗屋嗰度，其實導演係咪你想拍，即係會性侵個女仔啊，定抑或係根本就唔會性侵成，就係話想同佢開心啲咁樣玩咁樣咧？定抑或係你即係有顧忌啊？可能你擔心個小演員會有少少即係唔肯拍啊，又或者拍咗出嚟咧都過唔到電檢咧？唔該啊。ですね、できなかったってことではないです。もっと描きたかったとかね。唔係ことではないです。即係唔係因為嗰個小演員咁嘅年紀，所以拍唔到，或者原本唔係想咁特登做唔到佢想做嘅嘢，唔係咁嘅嘢。そうではなくて、女の子っていうのがもう子供の頃から性的対象として見られる、とても危険と隣り合わせだったっていうことをまず描きたかったんですけれども。咁其實係想講咧，即係女性咧，就算係好細嘅年紀咧，已經係俾人用有色嘅眼光去睇佢咯。而其實女性喺好細嘅年紀已經有呢個危機存在喺度嘅。子供の頃っていうのはそれが実際どういうことなのかって頭では理解できないものなんですね。だけれどなんとなく不安だとか怖いっていう気持ちがざわざわするようなのを感じていると思うんです。咁喺嗰個年紀嚟講咧，佢未會了解到佢個危險喺邊度咯。但係佢就會有一種不安嘅感覺，亦都有一種唔舒服嘅感覺。佢就介乎喺嗰個感覺中間。たとえ何か決定的な大きな事件、大きな被害に遭わなくても、多かれ少なかれ女性というのはそういう怖さと隣り合わせで育ってきたっていうのを描きたかった。咁導演最想描寫就係一個女性喺佢成長嗰度咧，其實唔多唔少咧都會有呢一啲佢感覺到不安啊，但係又其實唔知乜嘢嘅情況出現咯。我哋再一次多謝導演同多謝大家觀はい、ありがとうございます。この映画はたくさん想像力が見るのに必要な映畫で、説明がとても少ない映畫だと思うんですね。咁呢一套戲咧，其實就好需求大家嘅想像力啦，因為佢俾出嚟嘅資訊咧係相對少，亦都係冇解釋點解佢哋要咁樣做嘅。もしかするとちょっと戸惑われた方とかよくわからなかったっていう方もいらっしゃるかもしれないんですけれども。係啦，咁可能有陣時大家睇完就會有啲疑問啦，又或者其實唔知佢呢一度想表達啲乜嘢咁樣嘅。よく言われるのが2回見るとよくわかるって言われるので、もしもうすぐね来年かな公開されると思うので、ぜひもう1回見ていただけると嬉しいです。好多人咧就話呢套戲咧第二次睇嗰陣時咧就會明白佢講乜嘢㗎啦，咁所以咧可能下年啦到正式上演嗰陣時，希望大家有機會可以再睇多次啦。ありがとうございます。我哋邀請大家同導演一齊影張大合照。我哋可以好似